スーパーコレクションティーザトランスフォーマーアクタ Q 超ロボット生命体トランスフォーマーマイクロン伝説メガトロン。まだ株式会社宝だった時代の商品です。2002年あたりでしょうか。現未成の一部組み立てフィギュアです。同じ形のピューター版、合金製があるようです。20年前に放映されていた超ロボット生命体トランスフォーマーマイクロン伝説に登場の破壊海底メガトロンです。戦車からの変形なので背中に背負っているのは砲塔なんですね。宝さんは根気強く頑張りましたね。この時映画でシリーズ化されると思っていた人がいたのでしょうか。というわけで今回も回転するだけの動画でした。懲りずにまた見に来てください。